진, 꽃 지다. 大海から神野岳の砦に続く古道があるんだ。だけど猛虎に陣取られてる。チラスにも味方が欲しいね。佐護山に狩人の集団がいる。頭は武志。友なのか。違う。だけど手を貸してくれる。弓の腕はかなりのもんだよ。一人で会ってきて。私は志村の城を抜けて大海に行ってくる。皆と共に南を攻めろ。俺は狩人を連れ北から攻め入ろう。うまくいくかな。ああ。抜かるでないぞ。あんたも。菅笠氏は退治されて当然でした。佐護の街道で恐ろしい光景を目にしてしまいました。また猛虎が民を虐げておったのだな。あれはひどいものでした。あいつらは父親が見ている前でその息子の亡骸を木に吊るしたんです。父親の叫び声が耳から離れません。それは捨ておくわけにはいかんな。お伝えできることは。お気に召しそうなものを加えました。役立つはずです。それで猛虎を倒してください。戦でお使いください。さあどうぞ。助かった。どうかご自愛ください。さあどうぞ見ていってくださいよ。どんなものでも揃えてますよ。恐れながら数が足りませんね。またいつでもいらっしゃってください。来い。Come on.
様、どうかハーンも毒で殺してください。あのまま死ぬのかと思いました。恩に来ます。もう行け。どこかにかくまってもらえ。そんな場所ありません。猛虎はこの近くの辻で待ち伏せして通る者を捕らえてるんです。案ずることはないぞ。任せておけ。
せ。エチノサモラ。そこのお方、温まってってくれ。お主、たけしか。名前もご存知。酒井仁、ユナの友だ。あいつの？生きてんのか？大見への道が固められた。俺一人では道を開けん。手を貸してほしい。どうしたもんかね。狩りの名手だと聞いたぞ。この地の狩人の頭だそうだな。ユナがそう言ったのか。戦に慣れておるともな。違うのか。慣れてはいる。だが訳もなく命を懸けられないな。この冬は寒くなる。山の中で凍えながら過ごすより砦で暮らしたいだろう。春までいていいなら乗った。決まりだな。獅子を狩るのとは訳が違う。まずは様子を探る。ご遠慮なくご覧ください。猛虎の射手が門を守り、絶え間なく騎兵が往来してる。我らが北から攻めれば、ユナたちが南から乗り込む手はずだ。ユナも一緒か。なるほど。砦は崖際にあるな。登って入れそうだ。砦に材木を送る木こりの宿営だな。猛虎が現れてからはもぬけの殻だ。崖登りの腕は増えてではない。
血を抜け宿営に向かおう。三階さん、こっちだ。ようやくここまで登れたぞ。ノロノロしてると猛虎に蹴取られそうだ。そこから離れろ。すぐに行く。すぐにユナのやつ変わった友ができた。策を練るぞ。ここから砦の中が見える。山際から砦を見渡せそうだな。敵も狙い撃てる。あそこに射手の多くを置こう。屋根の上から場をかき乱せるな。ユナが言いそうだ。いろいろと教わった。お前ら続け。他の者は崖へ向かえ。俺に気づいた敵を仕留めてくれ。よし、分かった。気をつけろ。
だ。こんなのケダモノがすることだ。それが猛虎だ。キコリは抗ったのだろうな。一人残らず殺してやろう。騎兵が来るぞ。ここならハサミ撃ちにできる。隠れろ。聞こえただろ。散れ。合図したら矢を射ろ。様が遠兵を募り軍を作ったとき、なぜあんたが率いない。志村殿には志村殿の策が終わりだからだ。ということはこの砦であんたのものじゃないのか。志村殿には城がある。春までここをお使いにはなるまい。それまでに去ればいいんだな。南門から聞こえた。様子を見てみよう。あいつが向こうに行かねば。橋の様子を見るぞ。橋を抜けられたとしても火槍の良い的になるな。鍵縄とやらで橋を下から渡って火槍を奪えないか。木にかければ向こう側に渡れる。登れそうな崖もあるな。見つかったら俺らが射抜いてやる。橋を攻めようが攻めまいが危うきことに変わりはない。俺らは指揮に従うよ。では備えておけ。
か。槍川の戦士も一緒だ。今は戦え。おのおの方、怪我を。少しもないわ。まあ今のところはな。無事です、酒井様。こんなに寒いだなんて聞いてませんよ。いずれ慣れるさ。城郭に迎えるよう武具を整えておけ。お主、たけしと何があった？ずっと前のことさ。あやつら、ただの狩人ではなかろう。そうとも言うかもね。砦で道を守るよう頼んだが、ようやく猛虎から逃れた民を襲うような賊であっては困る。悪さをすれば私が許さない。たけしはお主に会いたがっておったぞ。もう会った。早く立とう。では城郭へ向かおう。そこで最後の策を練る。やっとハーンを殺せるんだね。Yeah.